だろ、岡田斗司夫さんの方。岡田斗司夫って誰でしょ、知られた方がいい。もし、2日ぐらいで読める気がする。両方としては200ページぐらいなんで、ね、あれ良かったね。で、それを田さんに貸してほしい。見せてくれ。めちゃんこ面白かった。 YouTuber が消える世界、これ、ね、10年後の世界。岡田斗司夫さんは、あのね、オタ世界では超有名な人で、後とか傷つけないようにめちゃめちゃ綺麗に、あ、これ手で触らずに良かったでしょ。めちゃめちゃ良かった。2時間ぐらいで、あ、逆にそう言われて嬉しい。面白いんだ。岡田斗司夫さんは私だ。ホリエモンとの対談があって、それで、あの、岡田斗司夫さんは先行きすぎちゃって、あの、みんなついてこれないけど、ホリエモンはいいタイミングでパコって岡田さんが言ってたことをマネタイズするのが超うめえみたいな感じで言ってて、2018年に確かに書かれたやつ、ね、そうそう、10年後の未来を予測するっていう近未来の話なんだけど、確かにもう今2020年の2年後に、うん、そんな世界に出てきてるなっていうのが確かできてる。お母さんの最初の頃が10年前に出てるの、それがもう今の世界を言い当ててるっていうのでバズってる。で、途中で YouTuber が出たみたいな、グローバル化が進むから日本っていう、日本実は YouTuber って死ぬ人だよね。日本だけを対象にした YouTuber はやっぱ、なるほど、なぜなら彦太郎もジャスティンがいいねをしたからバズっただけで、あれだけでも何のコールでもないみたいな話を全世界がライバルにした。1億人のライバルじゃなくて90、70億人のライバルじゃなくて、みたいな話になった時に、やっぱりその特徴とか地域だよね、めちゃめちゃあるなと思ったんですけど、しかもさ、 YouTube の難しいのは年齢も関係ないじゃん。で、子供がバコいっちゃってる、だから野球で例えるとリトルリーグからメジャーリーグがあったんだけど、いきなりリトルリーグのやつがイチローと戦う土俵になっちゃってる。なるほど。今、うん、それもまた AI とかその通訳のあれもあって、同時通訳がすぐスムーズにいってる。そうそうそう。僕らが日本語で喋ってるのをマイク通せばもう中国語に変換されるから、あとはもう絵面で楽しみます、うん。いや、そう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 。原石が出るから言語っていう壁もなくなる。なくなる。日本人の今 YouTuber っていうのは、なりたい職業で1位とか3位になってるとか、うん、将来は消えてくるんじゃないかみたいな話が、わかる、すっごい楽しくてとかね、それはやっぱり海外でも面白い動画が出たりして、例えばフィンランドの淘汰されるのが裸でなんか氷の中に飛び込みましたとかで、面白い映像とか見れるの中で、そこに勝てるのか日本人、競争力が激しくなりすぎて、いや、ほら言語が分かんないから海外の YouTube 見ないじゃん。それがもう全部シームレスになっちゃうから、あの、すっげえ絵面外人だけど言語はもうそういうのでできちゃうから、だから英語で喋ってるのに、いやー、皆さん、ね、僕は今日こんなことに言ってたみたいなアメリカ人が出てきたりとか、めちゃくちゃ金持ちのターバン巻いてるアラブ人がファーストクラスってか飛行機貸し切ってみました、うん、それもあり得る、ありえる、完全に完全にある。クラス乗ってみましたよりもおもろい、うん、あるもん。しかも言語の壁があるから 見ない動画ってあるじゃない。ありますから、あるし、あるし検索しないですね。そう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 、検索しても出てこないし、うん、そうだ、岡田斗司夫さんもマジすげえな。俺なんか動画すげえ全部見たんよ。そしたら、あの、できる限りの時間を使って、岡田斗司夫さんは岡田斗司夫さん検索みたいな、要は自分のことどういうふうに言われてるのかするらしいのよ。そんで本当かなと思って、俺、あの、久々にツイッターで昨日岡田斗司夫さんの動画見て最高みたいな書いたら、岡田斗司夫さんから、あの、いいねをさ、マジでっつって、この人すげえの、お礼よ。なんか今なんか江頭が YouTuber の100万人超えた、あれめちゃくちゃ最速でしょ、最速レベル、めちゃおもろい。やっぱ有名人が YouTuber だと出れんのかって思いました。うわ、やっぱ芸能事務所がバックに作る、やっぱちょっとコラボとかも、双方の
ユーザーが見るから、だから宮迫とヒカキンとかさ、だから五郎とユーキンとか誰も見ねえ。ゼロがゼロなんですよ。ゼロとゼロ掛け合わせてる。あれ極楽トンボの山本の佐々木か正規の動画見てほしいんだけど、なんかちょっと親切でそこなんか何かで行き当たっちゃって見たら号泣だったから。へえ、俺もう中田敦彦の YouTube 大学しか見てないですよ。面白いですね。やばくない？めっちゃ面白い。あ、でも面白いな。これ西野の方がいい。西野は見ない。あ、あれ見ない。カジサック。カジサック全く見ない。俺も見ない。カジサック見ないけど、カジサックの奥さんめっちゃ可愛いです。あ、確かに。そこが出てるんですか？出てる出てる。あれ見る。嫁マーク。うん。あれの嫁やばいよ。嫁さんね。嫁シャック。今5人。やっぱそういう企画もおもろいですよね。例えばですけど、今までの彼女とみんなテレビ電話してみた。素敵なやつ。面白いか。例えばじゃあユーキンの元カノ、まあざっくり今40人ぐらい多分いるんですけど、多すぎやろ。40人全員とズームで飲んでみたみたいな。めっちゃおもろいやん。で、ズームで話すと大きくなったり。そうそうそうね、わかるわかる。お前が話しに来ないみたいな。とかちょっとおもろいじゃないですか。いや、例えばですけど、じゃあ僕ら3人でしたら、3人の元カノを3人ずつ集めましょうって言って、12人で飲みましょうって言って、で、誰が誰の彼女かみたいなのを視聴者クイズでやるみたいな。やりたくねえよ、俺。いや、じゃあ、ね、年齢でバレちゃう。そういうのもやっていきましょう。でもあれらしいのよ、やっぱり今のも YouTube のトレンドだと、ハウティングの、だからほら、問題解決する動画がやっぱり聞かれるみたいな。僕は今やっぱハウティングを結構、俺もハウティングですね。そうなっちゃうね。そのあっちゃんもそうですね。あの、まこなりちゃんとか。なんかわかんないと YouTube で調べるもんね、なんか。あとはもうあれ、魚さばくやつもね。すごいよ、ね、すごい。あ、何でしたっけ、あれ何だっけな、気まぐれクック。あ、そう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 、ね、すごいよ。要はなんか素人なんだけど、すごいよね。まあ多分板前かなんかやってて今もうやめてて、魚を自分で買ってきてそれをさばいてさばくっていう動画。いや、あいつだって、いや、魚登録者数すごいよ。300万ぐらい、まあまあ、あれね、なんで300万なの、出たしみたいな。あれ、エグいっすよ。でも見たくなっちゃう、あれは。魚系は面白いんですよ。面白いっていう。そのゆったり感も僕は好きっす。ハウトゥー、ハウトゥーの感じの、OK 系。ハウトゥー OK 系。ハウトゥー OK 系。で、俺も思ったのが。美容系のやつを流すとか。いいんじゃない。俺らのハウトゥーが少なすぎて